早速ですが、今回もゆっくり見ていってね。娘さん来たこれ。この館よ。は？おめえおかまかよ。なるほど。は？おそらく、アンブレナの別荘だな。おめえ女性かよ。別荘か。その格好でその声はねえわ。声も変えろ。女性だったら幻想水湖殿にでも出てきそうなのに。じゃあこの館に入っていってもエスカーはいないかもしれないわね。いや、人のいる気配がする。気配ってなんだよ。お前スカウトかよ。アンブレナの別荘が、まさか中にタイバントがいるわけがないだろう。よく見つけた。お手柄やぞ。こんな場所でないとエスカーを殺した後にできねんかがな。何？あんたらエスカーに恨みでもあんのか？エスカー総統作戦の候補地に挙げてみよう。たったいもう。セーブカット。今回のお相手はカマと鍋であったか。右のおっさん誰？ヘラルド。作戦内容に同意できず軍のキースと知り合ってレッドブラッドの一員となるキースからも頼りにされている。その正体は女の子である。マクロード。村の傭兵ベテラン戦士かっこ笑いだが弱い相手だけを選んで戦うことで生き延びてこられた時人に歯向かう気など当然ない。その正体は、おっさんである。ヴァンパイアレイン。組織内に思いを寄せている人物がいるがその相手は彼女の気持ちに気づいていないシルカボケー。レッドブラッドのメンバー。その正体は、男の子である。なるほど。今回のお相手は変態集団だな。よし、今回はガッチガチ装備で行くよ。クリア特典であるイビルキックは黄金の右足。こちらもクリア特典マジックバグを、あの子をちょっといじめたい時に楽しめます。タイミングずれてるよ。何やってんの末蔵。このトラップだけは簡単には解禁されないのでご注意くだされ。セーブカット。それじゃ変態どもを始末しに行きましょい。絡み合うしわく。男同士の絡み合いは勘弁な。おい、ヘラルドさんよ。本当にトキビトさんを殺すのかい？デッドムーンカバラ聞いていないのか？聞いてないんだからね。みんながそ尊敬しているとトキビトさんをここ殺すなんてよ。ダメだ、こいつ、早くなんとかしないと。トキビトさんを尊敬してないだって。バーカじゃねえの。うるせえ。トキビトさんのおかげで俺たち結構平和に暮らせてるじゃねえか。このへそがしぶっくやろうが。殺すんなら構わねえけど、トキビトさんを殺すことはごめんちゃい。おま、何言ってんのこいつ。へそだしルックのくせに。俺はこの作戦から手を引かせてもらうぜ。腹も冷えてきたことだしな。あの盾役に立つんかな。待て、へそだし。ヘラルド。普通の人間がへそだしルックにためらいを感じるのは仕方ないわ。おっさんがへそだしルックなのはおかしいと思うけど。が迫ってくるー。しかも臭い。こいつは変態という名の変態だー。おっさんマジやーんだから処刑用コンボで確実に葬る。うわわ、へそ出しルックだから床が超冷てー。あう。うおー、ケツの一物が広がってしまう。おぶつは戦場だー。うもー、あんまり腹を押すな。出ちまうだろが。もう出てるだろが。歩き方がセクシーですね。我慢してるからすか？くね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 が、実はパリコレクションのモデルの経験者なのだ。なんだぷー？まさかそのへそ出し T シャツも。そうだ。2025年冬季コレクションでの新作なのだ。なんてこったい。どれどれ、じっくり見せなさい。ふむ。なるほど。今の全部嘘だろてめー。そんなダサダサポチョムキン T シャツがパリコレに出るわけねえだろ。罰として、末蔵、ゴー。
して、いいですよね。いいよ。むむ。今のは、腹の音。マグロのか？まさか、漏らしたのか？いやあ、ユニクロ生徒はたまげたな。まあ、おっさんのことは置いといて鍋と釜の歓迎会の準備しなきゃね。よし、スニーキング OK。これならゲノム兵だって気づかないぜ。さらにこのスニーキングスーツはカムフラージュ率を常に95に維持する優れもの。ってバレたし、なんでやねん。あなたがセソダシを殺したの？なんで彼を殺したの？なんとなくわかるけど。だってヘソダシルックのおっさんに追っかけ回されたんだから仕方がないでしょ。だがしかし。話しても無駄なようね。はい？うわわ、釜が襲ってくる。遠くにでも沈んどれ。ここでは不利だ。逃げろー。あれれ、詰まった。何あの状況？きつわー。いやそこの鎧の人も見てないで引っ張ってくれ。うわーん、畜生。レインとかいう釜が当然ボするんだよー。俺が何したっていうだ。うわわ、なんで鎧の人こっちから来てんのよ。だってあっちの鳥が詰まってるし。そこをなんとかするのがお前の仕事だろ。何言ってんの。いやー、楽しそうに踊ってたしさ。あれは踊ってたんじゃなくて何者かによってバブルに閉じ込められてただけなんだよ。てか普通に会話すんなよ。まあいいや。なんか知らんが騎士道精神にのっとり貴様の首もない受けず、動くなよ。出ないと綺麗に袖ないだろうか。てあおー。へぇ、あーちーちーあーちー。燃えてるんだろうかー。畜生、ただでさえ鎧の中は熱いってのに。うわら、滑った。もう、お前さんは暖炉の中でゆっくりしていってね。なお。再びあっちー、油が燃えとる。いてー、レインさんご無事でしたか。この程度の暑さ、日本の夏に比べればどうってこと。日本の夏は死ぬほど暑くないよ。さあ、レインくん、やっと、二人きりに、慣れたね。ふっふ、当たらんよ。You can't hit me。貴様のそのビーダマンでは私に命中させることすら叶わん。ワイのワイルドワイバーンの敵やないでー。こんちくしょうめー。こちとらバトルフェニックスに締め打ちパッドつけてんだぞ。なぜ当たらん。バブを起動。ふふ、待ちてて。あ、捕まえた。むむ、毒が塗ってあったようだが、体内で中和するから問題ないね。それはともかく、ヘイレインさん、サービスサービスっと、今どんな気持ち？ねえねえ。やべ、調子に乗りすぎた、いててて。逃げろー。待てー、怒ったオカマはゼッカルより凶暴だ。レインが壊れた。さすがポックルの称号を持つ男の子。ならば、末蔵コロコロ。ふふ、私を倒したければ末蔵を超えてこい。これで自分の手を汚さずに始末で、うわわわわー。避けやがった。なんて身のこなしの軽いやつだ。畜生、キルゾーンをこんな簡単に超えてこられちゃ商売やがったりだ。これはまずい。もうお腹ペコペコで動けないってのに。はい？まだ性転換もしてないって、の、に。まず声を変えろ。てかよー。末蔵簡単に避けたのにフックが避けれないとかプゲラ。はい、ほとんどマクロード変態おじさんにおごってもらいました。ジェラルドちゃんとレインくんのご冥福をお祈りいたします。というところで、今回はここまで。見てくださった皆様。サンクスエゾー。スワ。